はい、こんにちは、もんちゃんです。今日もよろしくお願いします。今日はこちら、グアムにあるウエスティンさんをご紹介したいと思います。はい、では早速、お部屋までの様子とお部屋の中の様子を撮ってありますので、ご覧ください。
はい。では、お部屋をご紹介したいと思います。お部屋に入りますと、すぐにここにね、カウンターみたいにありまして、ここもうミニバーになってます。もうここ行っちゃいましょうか。で、こちらに電子レンジあります。で、続いてお水、コーヒーはスターバックスさんのコーヒーになってます。で、あと、紅茶はジンです。イングリッシュブレックファーストとグリーンティーありました。で、アイスペール、ケトル、コーヒーのやつですね。で、ちょっとこれ、いつものパターンだと1個逃してるので、お部屋の場所行きます。はい。お部屋の場所ですが、エレベーターこちらで、エレベーターからこちら側に2つ目のここのお部屋、3つ目かなのお部屋になります。で、今こちらお部屋になってるんですが、ここはもうクラブラウンジになってました。なんでこちらがクラブラウンジです。はい。で、入って右側がクローゼットで、貫通して、お風呂のスペースなので、クローゼットだけ先に行こうと思いますが、はい、バスローブ、ウェスティンさんの文字あります。まあ、しっかりしたタイプですね。で、アイロン台、アイロン。で、右側はもう完全にこんな感じで、クローゼットスペース。よいしょ。ここはまあ、空かな。海外のホテルは、パジャマがね、日本みたいになかったりするので、家はね、持ってきてくれるケースもありますが、はい、こんな感じで私の荷物とりあえずそこにいらしてあります。はい。で、こちらがリビングルームですね。で、左側はこれはコネクティングできるのかなっていう感じです。なので開きません。はい。こんな感じのリビングスペース。で、こちらにも、ビジネスデスクみたいなやつですかね。テーブルあります。で、こんな感じで、インルームダイニングのメニュー。なんか分かりやすい。マルゲリータ23ドルです。はい。今日時点では、どうですかね。135円ぐらいですかね、1ドル。はい。で、ご案内ですが、ご案内は日本語で全て書いてくれてあるのが置いてあります。なんでね、英語わからなくても大丈夫です。と、ウェルカムおやつのクッキーです。はい。で、今日は、あいにくの天気なんですよね。今日雨なんですよね。で、時間帯によってね、グアムは、一日中降るってこともなかなかないので、もうちょっとだったらね、止むかもしれないですが、今は雨が降ってますが、こんな感じでビーチが見えております。綺麗な、ね、海ですね。で、正面には、左側から日光さんで、真ん中の高いのが、椿タワーさんですねとかあります。後のホテルはちょっと分かんないですが、こんな感じで見えております。はい、閉めます。外はね、ジメジメ、もう本当にジメジメです。はい。で、お部屋はこんな感じでリビングルームはなっております。で、こちらがベッドルームです。こっち見えちゃう。今日はツインのお部屋で、一つずつもね、結構大きいかな。これはダブルサイズのかな、クイーンかな、わかんないですけど、結構大きいベッドだなと思ってますね。はい、こんな感じで、こちらにもテレビあります。こんな感じですね。温度設定は、もうこれはドシーに変えましょう。結構寒くなってる。すでに結構温度低いなと思いましたけど、一番下にしておきます。17度まで下げておいてくれるならね、もう16度までしといてよって感じですけど、はい、こんな感じのお部屋。なので2部屋、こんな感じですかね。はい、リビングルームと、閉じます。閉じると、やたら鏡なんでね、鏡だらけになってもそんな私も自分好きなわけじゃないんでね、はい、そんな自分ばっか見てても辛いですけど、はい。で、ここが洗面台とかですね。で、奥が先ほどの貫通するところです。もうこれ私がね、いっぱい映っちゃうんで、すいませんって感じです。で、洗面台は一気のタイプで、なんかこの辺はね、東京のウェスティンさんとか行かれてる方は、似てると思うんですけど、時期がもしかしたら似てるかもですね。デザインとかはこういうのがトレンドだった時期かもです。ウェスティンさんもこういうちょっとね、暖色というか茶色をね、入れたようなデザイン、ウッド調って言っていいのか分からないですけど、木のデザインは割とね、多いので、なんかウェスティン東京にたまに行く身としては、なんか雰囲気ちょっと似てるかなって感じはお部屋はしますね。で、アメニティはこんな感じで、一通りありますね。海外のホテルでも安心ですね。これだけ置いていただいてあると。はい、こんな感じです。で、右側がお手洗いです。開くタイプではないですね。はい、お邪魔しました。ちょっと扉がね、強く閉まっちゃいそうなんで怖いけど、大丈夫か。はい。で、こちらがお風呂のスペースですが、お風呂もね、鏡だらけなんですよ。なんで、私映りたい放題。はい。なんで、
美意識高くいきましょうって感じですかね。はい、でアメニティはホワイトティーの、これはウエスティン横浜さんとかとね同じなんで、今これで揃えてるかもしれないですね。はい、という感じのバスアメニティです。はい、ということでお部屋はこんな感じのお部屋になってます。この後、クラブラウンジのお話とかも今日は少しできるかなと思いますので、引き続きよろしくお願いします。失礼します。はい、よろしくお願いします。今日はこちらグアムにありますウエスティンさんをご紹介したいと思います。はい、で、他のホテルの比較やグアム自体の情報とか私が行った場所とかの話を細かくはグアムに行ってきたよ動画を2週3週前にね上げてると思いますので、そちらをご覧いただければと思います。で、こちらのホテルの動画ではこちらのホテルをしっかり説明しようかなと思いますが、まず総じた印象は少しね期間が経っているので設備全体にそれを感じるところはあるかなと思います。お部屋もねちょっと、蛇口のね周りが悪いとかそういうのでちょっと時間ね経年劣化を感じるところはありますが、これはね時間が経ってればしょうがないっていうところでもあるので理解してくれば気にならないかなと思います。はい、で、設備お部屋で気になったことはお部屋がねちょっとやっぱ暗めかなっていう気はしますので、お部屋で何か作業をするとかっていうよりはもうお部屋は完全にリラックスして休むっていう感じの雰囲気かなと思いますので、お部屋に刺激を求めるというよりは遊んできてお部屋は落ち着くっていうコンセプトですかねっていう感じがしました。はい、で、ホテルいろいろ行ったのでまずご紹介しようと思うんですが、こういうねリゾートホテルはプールとかビーチが重要だと思いますので、こちらはプール行ってきたよ動画撮りましたのでこれご紹介したいと思います。ではどうぞ。はい、ではプールやってきたのでちょっとプールご紹介したいと思います。プールはこんな感じで、こちらのホテルはビーチにねそのまま行けるので、もうビーチがとても美しいので、プールよりはビーチ推しのねホテルかなっていう気がします。こんな感じで、はい、ちょっと行ってみたいと思います。で、よいしょ。こんな感じですね。でプールはこんな感じ。はい、でこの先ね、ビーチがあるのでビーチまで行きますが、ちょっとね人が映ってしまうかもしれないので人ができるだけね認識できないようにいこうと思います。撮っていい感じではあるので、撮りますが人を映さないように。よいしょ。でこんな感じ。よいしょ。はい、プール来ました。プールじゃない、ビーチ来ました。このね私の影映っちゃうと思うんですけど、どうですかこのビーチ。いやー美しいですよね。はい、こんな感じのタモン湾ですかねのビーチ一周してちょっとねホテルの方見ようと思いますが、この奥ですね、この真ん中の高い建物が椿タワーさんですね。私も宿泊してましたが、こんな感じでこちらにウエスティンホテルありますが、本当にねこのまま出てくればっていう感じなので、こんな感じで、はい、とても美しいビーチが見えるホテルですね。絵になるなちょっと。はい、こんな感じになります。では失礼します。はい、こんな感じです。ここのホテルはプールというよりはビーチをねこう存分に楽しむのがいいかなと思います。私もビーチ行きビーチでこう360度のね映像を撮りたいなと思ったので、それが撮れるところまで歩いて入っていきましたが、一番深いところでって、それは海の沖まで行けばどんどん深くなっていくんですけど、この湾で歩いて行けるところは基本的にマックスでも私の身長で胸ぐらいなので140ぐらいかな、140センチぐらいの浅さかなと思いますし、波もほとんどありませんので満潮時でそんな感じかなと思うので、ビーチに入っていくのもいいかなと思いますが、中に入っていくときに
足元はねちょっと、貝殻があったりとか、切れてしまう要素もあるかなと思いますので、海の中でも入れるような、クロックスみたいなやつとか、ビーチサンダルだとねなんか脱げちゃうこともあるかもしれないんで、かかとにかけるものはあった方がいいのかなって気がしますが、そういう靴で行った方が安全かなとは思いますね。はい。裸足で行っても、私は裸足で行っちゃいましたけど、ちょっとね女性は不安もあるかなって気がしますので、そういう装備は、持ってくる、もしくは現地で調達してもいいかなと思いますけど、そうなるかな、あるといいかなと思いましたけど、はい、ビーチとても美しかったですね。これは、このビーチを楽しむだけのためでも来る価値がねあるホテルじゃないかなっていう気は正直しました。今日はね2日目に晴れてくれたので良かったっていう感じですが、360度ね回った動画流そうかなと思いますが、はい、晴れればね最高ですけど、曇っていても綺麗ですね。そしてグアムは、雨季とかに来ちゃうと分かんないんですけど、通常時は1日晴れる日1日雨の日どっちも少ないと思うので、ちょっとね天気で雨でも切れまでね、晴れたりすることは多いと思うので、この辺は南国のね天気かなっていう気がしますが、なのであんまね来た時に曇っていても諦めずに、ちょっとね外見てるとちょっと明るくなってきたぞっていうタイミングで行ったりするのがいいのかなと思います。はい、そんな感じですね。で、その他こちらのホテルではまず一つポイントは、お部屋までの動画でもちょっとね映したと思うんですけど、1階ロビーフロアに、1階じゃないか、あれはロビーフロアと言った方がいいのかもしれないですけど、スターバックスさんが入っているので、スターバックスがホテルの中にあるっていうのはね結構いいかなと思いますし、グアムでは多分スターバックスさんがここぐらいだと思いますので、結構これは良かったなと思います。私もチェックイン前ちょっとねコーヒー飲んでからチェックインしたので、スターバックスさんのコーヒー飲みました。はい、ということでスターバックス入ってるのちょっといいなと思いましたね。はい、であとは、こちらの立地なんですけど、立地最初に話してなかった立地なんですけど、空港からはもう他のホテルとね変わらない距離感って感じでね分かってきましたが、タクシーとかでも15分くらいですかね、はい、で来れる距離感なので、タクシー使っても20ドル30ドルの間ですか、チップ込みで30ドルと見とけば間違いないかなと思いますので、複数人で来ればね割ってしまえばなんとか気にならない額かなっていう気がしますので、タクシーで来ちゃってもいいのかなって気がします。はい、で乗るときにね価格をおおよそ聞いてもらうのと、ちゃんとねメーター回ってるかとか確認していただければいいと思うんですけど、そんなねもう騙すとかもないような雰囲気は出てるなって思いますけど、あるのかな、一応警戒してくる方がいいかなっていう気はします。はい、という立地ですね。で、空港からの立地はそんな感じで、その他だとグアムでタモン湾沿いかなで一番栄えてるエリアですね、ブランド品グッチのお店とかがあったり、ハイブランドのね免税店があったりとか、ショッピングモールみたいの軽いのがあったりとかっていうメインのエリアの本当に一番北側かな、一番北側の端にあるっていう感じなので、歩いたらすぐねそのエリアに行くことができるので、これは結構楽しいですね。ということで私は夜の街にもちょっとだけ繰り出してきました。この辺はまたねグアム行ってきた動画でね詳しく話すかなと思うんですけど、そんなブラブラ歩くにもいい立地かなと思います。はい、という感じですね。で、その他は今日はクラブフロアなのでラウンジが使えるお部屋に泊まりましたので、ラウンジの様子ね写真撮ってこんな感じで、カクテルタイムとかねメニューが並ぶよっていうのをお見せしようと思うんですが、実はですね今日私はクラブフロアでほとんど過ごしていない、クラブフロアじゃないクラブラウンジでほとんど過ごしていなくて、夜ご飯はショッピングモールとかちょっと街にブラブラ出てしまったので、カクテルタイムの始まりにどんな感じかなっていうのだけね見に行って外に出てしまうっていう暴挙に出ましたが、結構ねご飯は充実してたので、ここで十分お腹いっぱいになれるんじゃないかなっていうね並びでしたね。はい、ただちょっとね、頻度よく来るわけではないのでちょっと街に繰り出したくなっちゃったっていう感じですが、そんな感じでした。はい、であとは朝食ですね。朝食会場の様子と、朝食のねビュッフェ台の様子撮れてるかなと思うんで、写真だけ人がね映らないように撮ったとこだけ載せようかなと思いますが、こんな感じですね。ウエスティンさんは、東京でもね、大阪でもですが、朝食のねビュッフェは結構いい感じなので、変わらずねいい感じかなと思いますし、日本の、ね、方も結構観光客で多いかなと思うので、グアムのホテルにいろいろ泊まってみてですね、和食のねメニュー、ご飯とかお味噌汁とか結構置いてあるなって感じたのと、
結構いろいろなものが日本の方にもテイストとして合う感じはするので、アメリカのものって日本人はねちょっと好きかなって気がするので、ジャンクフードみたいなやつですかね。なのでずっと食べてると美味しいけどちょっと体に悪そうですけど美味しいです。なのでこの辺ね結構口に合うものは多いなっていう感じが私個人としてはしましたね。このホテルに限らずっていう感じですけど、はい、そんな感じですかね。で、館内のねいろいろな説明とかはこちらの紙も全て日本語で営業時間とかの紙いただいてますが、日本の方の対応にもね慣れてるホテルかなと思いますので、日本語が完全に通じるかって言ったらほぼ通じないですけど、こう日本の方の対応に慣れてるので、日本人が聞き取りやすいように英語を話してくれたりとか、難しい英単語を使わないように説明してるなっていう感じはねいろいろなところでしましたので、はい、結構ね安心してきて大丈夫かなと思います。中学高校とかで英語を少しでも見た記憶があれば、おおよそ理解できるかなっていう感じがしますので、はい、そんな感じで日本の方の、ね、対応にも慣れてるかなっていう気がしました。はい、その他はいいですかね。プールビーチ話せました、ラウンジ話しました、朝食あと、インルームダイニングでちょっとね夜食食べたのでマルゲリータと、フライチキンですチキン食べましたが、外れない2つっていう感じなので美味しかったなっていう感じです。あとは、こちらはね、街に繰り出した動画ですか、グアムに行ってきた動画でも話しますが、ちょっとおやつを買ってきたのでこちらも食べました。でこちらはね、ホテルの売店で私の間食用ですね、もうポチャロード以外の何物でもないですけど用に買ってきたおやつ、こんなの買ってきましたが、おやつも日本人好きですね。もうポテトチップスとかは美味しいですね。ただちょっとねアメリカサイズとかアメリカのテイストのものも食べたかったので買ってみましたが、危険です。はい、一人で食べていい量じゃないですね。でもこう食べちゃうんでね、大きすぎるのもどうなのっていう感じですが、はい、であとね後ろ見ると結構いろいろなカロリー表示ですかがしっかりしてるなっていう感じがしたので、なんなら日本よりしっかりしてるんじゃないかなっていうぐらいいろいろなねカロリーの成分とか、ちょっとこれ開いてますけど、こういうこれですかね、しっかりカロリーも書いてあるなって感じがしますが、ただしっかり読まないとこれ満タンのとかじゃなくてね、100g あたりとか何枚あたりとかっていう説明なので要注意って感じですけどね。はい、そんな感じで、アメリカ合衆国を本気で感じれるのかっていうとちょっとよくわからないですけど、日本ではねないところを近くでね感じれるので、結構面白かったなっていう感じですね。はい、でちょっと話がそれたりもしましたが、今日はねこちらウェスティンさんですね。マリオットのステータスとかもね使えるホテルなので候補には上がると思いますが、総じて言うと、ちょっとね時間が経ってるので日本で言うと、昔からあるヒルトンさんとか、ウェスティンさんもそうなんですけどっていう雰囲気を想像してきていただければいいかなと思うので、価格がねいい感じの時は立地最高、ビーチ最高っていう感じなので、こちらをねグアムで抑えたい方は使いやすいホテルじゃないかなと思いました。はい、ということで今日はこんな感じで終わりたいと思います。またよろしくお願いします。失礼します。